タロスチャンネル始まるよ。はい、お晩でございます。最近なじらね、ゆうたろすチャンネルのパパとママです。いつもご覧いただきありがとうございます。では本編始まります。お楽しみくださいませ。皆様こんにちは。こんにちは。こんにちは。こんばんは。こんばんは。こんばんは。今日はですね、おいはい、今回はなんだっけあ、そう、時計の先日紹介した、うん、第7回のイルクジの来たね、黄色いベルトがあったと思うんですけど、はい、それの染料で、はい、ちょっと染めようかな。で、ものはこれです。いや、汚ねえや、なんか塩水みのティッシュみたいになってるけど、いやいやおいだ、ね、あ、そうか、あの、パーツクリーナーはい、車のパーツクリーナーをしてこうね、キリキリにしといたんですが、はい、これと、これかな、はい、これはいはい、第7回ね、はい、これと、これはい、なんでこれとこれと、はい、これベルトとベゼルだっけ、これベゼルっていうのかな、よくわからん、うん、これを青に、はい、黄ばんでるんでね、そうですね、本当は真っ白だみたいだったんですけどね、うん、真っ白なんですけど、はい、結構黄ばんだものなんでね、はい、これね、もう黄ばんだままこうすると黄ばんでんなって感じなんでどうせだったら染めちゃおうかと思いました。ということで、今回染めるもの。はい。じゃじゃーん。あ、交換を入れなくていいでしょう。これ。読めないんで、ママさん読んでください。あ、ここに書いてました。コールダイオールのブルーを買いました。はい、今年はブルーがイメージカラーなんでね。うん、そうですね、うん。衣類の染め、はい、染料なのかな、はい、を入れて、はい、染めようかな。はい。で、まあ、説明書きをここを読んでくれるとこういろいろ書いてるんですけど、うん、はい、ですね、なんだろう、こっち見せて、ごめんね、うん、あ、これで映るかな、はい、除剤、酢、これはポリウレタン、そうですね、うん、ポリウレタン、はい、なので酢がいるみたいですね、じゃじゃーん、じゃん、ママに買ってもらった新しい酢、酢です用意してあります、はい、はい、これね、しっかり見えるように、はい、で、今、はい、計量ママからちょっと借りてきて、これだね、はい、グググググググってエラー、これに、じゃじゃーん、バケツ、すごいな、俺今日効果音ちゃんとサービス入れて編集楽にしてるね、はい、でも入れるんだけどね、ついでに、はい、あ、そうなん、うん、で、今これグラム見える、108グラム、うん、これまあゼロにしましょう、はい、はい、ゼロ。はい、ゼロになりました。で、これと、これね。うん。酢と、はい。熱湯を入れて、はい。ちょっと混ぜて、はい。で、物が、うん。溶けたら、溶けたら、うん、縮んだり、はい。したら悪いんで、ちょっと熱冷まして、はい。やってみようかなと。あ、わかりました。はい、思います。はい、じゃこれからいろいろ混ぜ混ぜ、はい。で、ちょっと染料を作りたいと思いますので。はい、お願いします。カツ、はい、ですね、はい、染料と酢とお湯を入れましたね、あ、でもお湯は熱いんで、そうですね、まだね、うん、だからちょっと冷ましますんで、これでちょっと様子見てね、やっとよります、こんなん、お、すごい、でも熱湯にしてきたので、ちょっとね、このまま熱湯に入れるとこれが縮むみたいでね、うん、なのでと混ぜ混ぜして、ちょっと放置したいと思います、はい、冷めたらまたこれつけます、よろしくお願いします、はい、お願いします、はい、熱湯を入れてちょっと暑かったんですけど、今だいぶもう40度、うん、42、3度まで下がったんで、これ入れていきたいと思います、入れていきます、で、ボチャンってやって手につくとね、あの、俺みたいに手につくとこう落ちないんでねちょっと青くなっちゃった、あの皆さんやるときは手袋履きましょう。そうですね。ちょっと忘れちゃったんで、ね。5分ぐらいやりたいんで、はい、
ちょっと5分ほど計測をしてほしいんで、あ、はい、じゃあ5分、まあ行きます。行きまーす。はい。5分、俺の、あの、腹時計で行くから。腹時計。お湯少なかったな。マジ少なかった、うん、ちょっと使わないか。ちょっとお湯、追加でさそ。大丈夫、そこからやって。うん、こんなもんで一生懸命冷やすから俺。オッケー。じゃあ深さは3、4センチないとダメ、うん、4センチぐらいかな。そうだね。5センチあれば十分かな。頑張って、あの、でもフーフーするんで。一応タイマーじゃあ5分で今から開始します、はいはい、ということでね、じゃあ浸かるのを待ってください。浸かるの？浸かるの、うん、まあ、5分つけてみますね、はいはいはい、それまでスキープします。はい、こんなですね。はい、はい、あー、なるほど、はいはい、まあ色意外とついてるかな。あ、ちょっとあれかな、ちょっと黄ばんでんな、もうちょっとつけようか。そうだね、もうちょっとつけてもいいかもね、うん、なんかちょっとまだ黄ばんでたね。そうだね、ほら、本当だ。あ、もうちょっとかな、うん、待って、もう一個。はい、そうだね、なんかちょっと、うん、あ、まだ黄ばんでるな。そうだね、ちょっと黄ばんでるとこがあるね、うんうん、それなのでもうちょっとつけてみます。はい、